今回は子供に新幹線を見せるならここということで、仙台駅の12番ホームを紹介したいと思います。東北新幹線といえば盛岡駅や福島駅での新幹線連結シーンが人気ありますが、どうしても小さい子供だとなかなか見づらいというのがあって、ゆっくり見れる仙台駅がおすすめだと思います。うちの子供が小さかった頃、仙台駅の12番ホームに新幹線を見に行くのがとてもお気に入りでした。ここは比較的空いていて、ゆっくり新幹線を見るのがちょうどいい場所だと思います。マンションの建物から新幹線が姿を現したとき、とても喜んで見ていたのを覚えています。まもなく終点仙台です。仙石線、仙山線、